はいどうもパラプンテ J リーグサッカーチャンネルですということで今回鹿島並ぶというところでとうとう首位に鹿島アントラーズが並びましたね。ゼルビア敗れて鹿島が勝利で勝ち点で並ぶというところで J1 第17節の振り返りですねやっていきます。よろしくお願いいたしますということでじゃあ早速ね対戦カード別の試合結果を見ていて最後順位表を見ていきましょうかね。まず最初はこちらですね、サガン鳥栖 VS FC 東京というところで鳥栖近試合でしたね。僕も現地観戦行きましたが 0-1 敗戦というところでまあ木本選手のねゴール本当ストライカーばりのゴールだみたいなねあの YouTube のショートでもね取り上げておりましたけどもいや本当素晴らしいゴールでございました。ただ鳥栖からしたらね本当ミス連発でちょっと今の戦い方では難しさがねあるんじゃないかっちゅうところでございました。ちょっと現地観戦で見ていて寂しさもねある敗戦ではありましたし、まあ近試合だったんでスーツ姿のねお父さん方もね、いらっしゃってね試合が終わってね仕事が終わってねすぐにこうスタジアムで駆けつけたであろうようなスーツ姿の、ね、方々もいらっしゃってでは次の日か土曜日で休みっていうのはあるんでしょうけど子供も、ね、多くいました。まあこれ土曜日と一緒なあれですけどもねただまあそういうところでございまして本当は勝ってほしかった。ただまあ残念な結果になってしまった。まあこの動画に関してはこの試合に関しては別に動画にそれますんでそっちをよろしくお願いいたしますというとこですね。でこちら鹿島横浜 F マイナス3-2というとこで鹿島後半怒涛の3ゴールね、アンロペさんのゴールで前半先制したマイナスでありました。まあ水曜日にゲームがあった後なんでちょっと体力的には、ね、マイナスもきつかったと思いますしまあある意味でも理想的な展開ですよね。後半おそらく体力的にもきついであろうマイナスってことを考えればマイナスは自分たち自身で多分この試合のポイントを前半に持ってきていたと思います。もう前半で決め切ってねそこから何とか耐えて中が後半多分自分たちの運動量は落ちる前提で前半しっかり点取ってそのまま逃げ切るみたいなのがね理想的な展開だったと思いますんでそう考えればねマイナスのこの早い時間帯での先制点いやこれも狙い通りではあった。一方で後半鹿島の圧が相当熱かったですね。圧が熱かったとややこしいですね。まあやっぱこの数球馬が決めると雰囲気変わりますね。うんやっぱストライカー鹿島の現在象徴数球馬が決めればこう流れも変わる。しかもホームなんでね、うん、やっぱこのだやっぱ正直1点は1点でもねどの選手が決めるかによって雰囲気ってね、変わると思うんですね。例えばまあ数球馬が決めれば他の選手が決めるよりもさらにこうスタジアムのボルテージが上がるみたいな。これ別に他の選手をねこう悪く言ってるわけじゃなくてねやっぱりどのチームにもこの選手は決めればスタジアムのボルテージ上がるよねってちょっと他の選手とは違うね雰囲気を持った選手っていると思うんですけども鹿島の場合それやっぱ数球馬なんでその数球馬が同点ゴール決めた後やっぱり勢いに乗ってきましたし、でやっぱり今年のねまあ新人王候補というかまあね能の選手ですかね。やっぱり今年ねまあこうなんていうんだろうな能のこのサイドバックとしての得点力っていうのは素晴らしいものがありますし、まあそのゴールで勝ち越してで関川選手がゴール決めるというところででマイナス最後1点返したんですけれども時すでに遅しというところで3対で鹿島が勝利。まあちょっとマイナスしたきつかったところもあるかもしれませんけどもまあ鹿島まあ本当ね押し切ったなという感じがしますね。3対鹿島これで首位に並ぶという結果となりましたね。でこちら浦和ヴィッセル神戸、対戦でしたけどもねまあ前半はヴィッセル神戸のワンサイドまあワンサイドゲーム中ワンサイドゲームなのかな。前半はヴィッセル神戸ペースでゲームが進んででも後半もガラッと変わってね後半こそ浦和ヴィッセルのねもう、おせおせムードで、中島さんのゴールは決まったんだけどそっからね追加点取ることができるというところで 1-1 ドロー。まあこの試合に関しては別に動画で振り返っていますけどもまあなかなかねショルツさんが次の試合出ることが、できない。それこそ次がね次中か今年だからセレッソと鹿島か残り裏のゲームがねっていうところでね結構重要なゲームが続いてきますんで本当は勝ってほしかったヴィッセル神戸戦にはなってきますが勝ち切れてヴィッセル神戸もねちょっとしばらく勝ちがないんでね前半戦終了に向けてさあ残り2試合どういう風に終わるかというところでしょうね。でこちら首位ゼルビア敗れるというところで1対3新潟が勝利という結果になりましたね。まあ、やっぱ新潟の得点とか見ているとなんかゼルビアがねこういう形で点取りたいよねみたいな、ところかな逆にやられてしまったのかなゼルビア目線で言うとですけどね、敗れるというところでまあ小見選手初ゴールですね今年ねちゃんと体使いながら体とね手を使いながら前進していくでゴール決めるあれやっぱちょっとゴールキーパーからしては、ね、難しいのかなっていうところで、まあ、コース取り、ね、とか体の使い方含めて全てがスーパーだ小見選手のゴールと
いうとこですね。で、ゼルビオ藤尾選手のゴールで1対同点追いつくんですけども、でただゼルビアからしたらやっぱ失点した時間帯が悪かったですね。まあなんとかゼルビアからしてもね 1-1 でいいかなっていう、多分前半の終わり際っていうところでね、藤原選手がゴール決め、これで後半やっぱゼルビアはね自分たちである程度保持しないといけない時間帯も増えてくるというところで、まあ新潟からしたらね最高の時間帯、まあリードして折り返すことができた。でやっぱさっき言ったね、新潟がねリードしたことによってゼルビアはある程度自分たちで保持していかないといけない時間がなくな、ゼルビアが保持するっていうのはちょっと苦しくなりますんでね、もうゼルビアとヴィッセル神戸の攻略に関しても当たり前ですけどね、もうゼルビアとか神戸みたいな相手にボール持たせるっていうのが一番手っ取り早いね、勝率上げる方法になりますんでね、うん、まあそれはそうだろうっていうのは何は当たり前のことっていう感じかもしれませんけどもね、っていうところでゼルビアとかヴィッセル神戸とか、まあ、アビスパとかもそうかな、そういうチームスタイルの相手にはやっぱリードすることが大事、まあこれも当たり前ですよね。まあリードすることによってね、保持が苦手なチームが保持をある程度やらないといけなくなるみたいなところがありますんで、まあその苦手な作業が後半ゼルビアは入ってきたかなっていうところで、やっぱ開始7分、まあ早い時間帯での失点っていうところをちょっとゼルビアは焦らせたのかなっていう感じもしますんで、まあやっぱスコアっていうところがねとか展開っていうのがゼルビアは苦しくなったのかなっていうところ、まあこれだから前半 1-1 で折り返した、もうこれねイフの世界です、僕の勝手な妄想の世界ですけど、 1-1 で折り返していてある程度新潟がね保持する展開で後半が始まればねちょっと変わっていたのかなとか、なんか思うところは正直あります。ちょっと僕もね言語化が苦手なんで、なんか言いたいことがね分かってくればいいかなっていうところで、こうまあだね新潟はね今年不調の中でもしっかり首位相手に勝利というところでございましたね。でこちら広島岩田 2-0 というところでね、ソッティリュウさん2ゴール、まあ先制点はジュビロのミスからでしたね、ミスから得点と、まああれ決めるのはやっぱストライカーかなっていうところと、あれやっぱねダイレクトっていうかね、そのまま打ったっちゃよかった、一旦ボールを収めてとかねじゃなくて、そのままねボールが流れたところをダイレクトで打ったっていうのが一番ね、まあ得点決まった要因かなっていうところでね、後半も2点、まあソテリアと点取れば最高だよねっていうところでね、広島のサポーターさんから言われておりましたけども、実際点取ってというところでございます。まあ広島もねなかなか最近勝ちゲームっていうのがね減ってきていて、連勝がなかった中でまあしっかりこの試合勝つことができました。でだから残り本当広島は前半戦の主役であったのこれ間違いない、まあ序盤戦かなの主役であったのはね広島間違いないと思いますんで、また後半戦ね主役となるためにはやっぱここから勝っていくべき、だから次まあ2週間ぐらい空きますけど、もうまたベルディ戦があって、で最後マイナス戦が宇宙で、今月残りのスケジュールにはなってきます。さあ、残り2試合どういう風になるか、まあ連勝して終わることによって後半戦勢いつくんじゃないかというとこでしょう。でジュビルはジュビルでやっぱね点が取れてこの試合取ることができませんでした。まあジャーメインがいなくなった後にじゃあ誰が点取るかってなると、ペイショットあたりがねやっぱね、鍵にはなっていると思う。で湘南戦にもね勝ってます、その前の浦和戦にも引き分けていますんで、2試合勝ちが、2試合に負けがない状態での広島戦だったんで、ここしっかり勝てればまたね後半戦勢いつけたのかなっちゅうところで、ございまして、さあまあジュビロもね、まあジャーメインさんが次ね2週間後ぐらいに帰ってこれるのかな、ちょっとその辺分かりませんけども、なんか練習する姿とかはね SNS に上がっていますんで、まあ復帰自体は近いのかなっていうところでございました。どうなることだというところですね。でこちら湘南ガンバ1対2ガンバが勝利というところでございました。まあ宇佐美隆の2号、これもだからね、相手のミスからねガンバがね先制って、まあ宇佐美がねそこからゴール決めたっていうのがありますし、まあ PK もねそこに切るのかっていうところねありまして、まあそこに決めたらもう誰もが止めることはできんとねいうところでございます。まあコースも完璧でした、2点目というところでね、ルキアンゴール決めんだけど湘南はなんねこれ追いつくことができると。ねガンバはだからシュートの本数めっちゃ少なかったです確かね、ガンバのシュート数めちゃくちゃ少ない中で2点取ったんで、ね一番効率がいい勝ち方ではあったのかなというとことね、 SNS で話題になってましたけど、ウェルトン選手のねこのプレスバックというかね、あれもすごかったですね。あそこでちょっと時間をね作りましたよね、湘南ベルマーレがちょっとね1秒2秒ぐらい考える時間を作ったんで、あのウェルトンのスーパープレー、あれやっぱ見事だなという、あれができる外国人選手はね、すんごいいいなという感じがしました。ただ湘南からしたらやっぱねトスがね負けていますんで、なんとは勝ち点してもという展開ではと思うんですけど、勝ちでガンバ勝利で、これでね3位かなガンバね、今3位ですかね。いや本当去年まであれは何だったんだ中ぐらいの、ね結果というか順位表にはなってますけどもね。でこちら
川崎名古屋2対1というところで、川崎、家永さんの2ゴール、まあ、前半でしっかりゲーム消えましたね。まあ、ちょっとミクニケリーブスのところのミスですけどもね、なんかね、記者さん、メディアさんの方かなが言うには、ミクニケリーブスのところは相当狙っていたというところで、ね、こうビルドアップの時ですね、グランパスのビルドアップの時はこのミクニを相当狙っていたみたいな、フロンタレ側からするとというところ で、あそこ足取られちゃったんで、ね、ミクニさんからしたら相当悔しいところとは思うんですけども、まあ、ミスはミス、そこを見逃さなかったフロンタルというところで、ピッチはやっぱ悪かったですもんね、雨のピッチでね、雷ですかね、確かね、天候不良でこの試合は開幕、あれか試合開始が遅れて、でなかなか難しい時間を過ごす中でしっかりね、フロンターレが勝ち切るというとこ、グランパスもね、まあ、上位進出に向けてしっかり勝っておきたかった、まあ、上位進出というか、まあ、上位にはいるんだけどね、やっぱりもう一個上に行くには勝ちたかったゲームだったんじゃないかというとこですね。でこちら、京都セレッソ1-1というところで、まあレオさんの後、やっぱレオセラ本当安定してますね、止まんないですね今年ね。で京都は松田選手のゴールで、ドローにはなっていますが、だんだん平戸選手の存在感が増してきたかなという京都サンガには、なってきますし、でセレッソからしたらどうなんだろう、やっぱねこう広島じゃちょっと前か、福岡戦か、福岡戦で勝って、ね、またここから、調子上げていくのかなと思っていましたね。福岡戦が久しぶりの勝利であっと思うんですけども、ただそこからねまたやっぱり勝ちきれていない、なんか乗り切れていないんで、結局ね8戦無敗がついたと、開幕から8試合無敗がついたと、そこからちょっとね勝ち切ることができずで進んでいって、で、勝ち切っていない中で久しぶりに、ね、福岡戦勝利をしたんだけども、その後広島京都に勝ち切るというところでございますんで、どうしたもんかねっちゅうところでしょうかね。まあ、なかなかにも難しいですよね、これね。今後の展開、セレッソどこでね、もう一回踏ん張ることができるかどうかといったところでしょうね。で、こちら。柏福岡0対2というところでございまして、まあ、この試合に関しては別に動画を上げておりますけども、まあ、小田選手のね、あとは決めるだけだったみたいなコメントがあったようですけどもね、いや、あれ決めるだけっていうのはなかなか難しいというところには、なってきますし、まあ、この試合に関しては松岡、亀川の頑張りっていうのがなんか光ったゲームだったのかなというところでございます。本当この試合に関しては別に動画上げてます。そっちをよろしくお願いいたしますというところですね。で、こちら。ヴェルディ札幌5対3というところで、まあちょっとねこの試合こそヴェルディじゃなかったら札幌は勝つべきだったんじゃないか、まあクラブがねやっぱりねこうね、これからミシャで今年やっていきますっちゅう発表した中のゲームだったんで、こういう試合で勝たないと本当ねクラブがミシャをね支えますって言った中で、やっぱり勝たないとねダメかなっちゅうとこと、あのミキ選手のゴールシーンかな、あれどうしちゃったんだろうね、札幌だけ後半40分ぐらいなんかね足の止まり方だったのかなっていう感じがしますんで、まあ前半43分のあれはもう全てかなっていうところとね、まあでもね、もう札幌はミシャでやっていくしかないですし、で難しいのがやっぱりねこう既存のメンバーが頑張りますよね、やっぱりねミシャから使われてる選手からしたらね、あミシャが続投するんだ、じゃあ自分たち頑張らないとなんだけど、ミシャから使われていない選手からしたらね、あもう今年俺たち出番ないのかなみたいなモチベーションのところがちょっとやっぱり気にはなるかなっていうのはねあって、でやっぱ解任ブーストの話を少ししておくと、解任ブーストってじゃあ何で起きるかっていう話で、それやっぱ新しい監督が来て横一線のスタートだみたいなね、既存のメンバーでは既存の監督、前監督の下で使えなかったメンバーが新しい監督が来ることによって、あ俺これまで出番なかったけど新監督ならじゃあアピールしようってなって結果残すのがちょっと解任ブーストのいろんなね要因がある中の一つと言われていますんで、札幌の場合は逆ですよね、やっぱりこう控えメンバーのモチベーションがなかなか監督続投っていう発表しちゃったからね、これね発表しちゃったもんだから上がりづらいのはもしかしたらあるのかなーっていうのはね感じるところになって、まあ、原選手は、ね、久しぶりにゴールを上げてます、まあ今年の序盤戦ねなかなかいいプレーが続いていた原選手もねゴールを上げてますんで、こういう選手の活躍ももちろんあるんだけど、一方でやっぱ解任じゃなかった、監督続投しますっていうところのこの難しいところで言うとね、やっぱり控えメンバーのモチベーション的にどうなんだっていうねところもありますけどさ、まあ、何段かんでもミシャとで新宿する道を選んだ札幌になってきますんで、まあ結果どうなるかというところでしょうかね。じゃあ最後順位表ですね、こちら
これが J1 順位表というところでございます。首位ゼルビア、そして2位鹿島勝ち点で並んでますが、得失点差の差ですね。で、ゼルビアがね首位というところと、ガンバが3位ですね、上がっていきました。本当ね、守備が固いチーム、安定してるクラブはね、やっぱり上に行くよねっちゅう分かりやすい例かなっちゅうところで、4位神戸ね、で5位広島、気づけば1試合消化少ない、広島が5位まで上がってきて、まあ未消化分足しても5位かなっていうところで、まあ、そうね、得失点差で未消化分勝とうが負けようがね、FC 東京に抜かれることはないかなっちゅうところで、ね、まあ5位というところでしょう。で、グランパス浦和とついてますね。で、ただこれ見てわかる通り11位ですね。11位のベルディから、5位の広島まで2ポイント差しかない。というか、11位のベルディから4位のヴィッセル神戸まで6ポイント差しかないっていうのがね、これ前半終わった数字ですかね。これだから最初の方、まあ5節10節ぐらいまでであればね、なんか4位からね 11位ぐらいが6ポイント差ってあるかもしれませんが、もうある程度ゲームが進んだ中でこんだけ真ん中差がないっていうのはなかなかに、ね、珍しいのかなっていうところでしょう。で、やっぱ気になるのは夏場の補強とかになってきます。で、浦和と、ね、福岡に関してはソルバッケンとザヘリーが6月で契約が切るっていうのが、出ておりますんで、どうなるかっていうところで、この辺が補強動向にも影響してきそうかなっていうところですね。で、残留争いも一応こんな感じでね、残留争いちょっとボーダーがどうなんだっていうところで、まあやっぱり平均価値で1位ないとね残留することはできないみたいな、過去のデータがあります。だいたい1位ないと残留厳しいっていうデータがある中で4チームがね足りていませんので、この辺のクラブの巻き返しっていうところは今後どうなるかといったところでしょうかね。はい、ということで今回は以上です。以上パラブンテジルサッカーチャンネルでございました。よかったらチャンネルマス、その